ぶどうとパンの美味しい関係。食パンの一品をじっと見つめていても楽しいことは一つもない。白くて四角くて、その周辺に茶色い縁取り。実用一点張りの食事用のパン。ふーんという感想しか浮かんでこない。ま、パンはおもちゃじゃないんだから、見て楽しいとか楽しくないとかいう言い方が変なのかもしれない。ところがこの白くて四角くて茶色い縁取りの中にレーズンを散らしてみましょう。パンの中からモグラたたきのモグラのように大小のレーズンが顔を覗かせたり引っ込めたりしている。ほーら、茶色い縁取りの中は急に楽しくなったではありませんか。ただの住宅用の更地だったところが急に楽しい遊園地になった。わーいと誰もが思わず手をたたいて歓声を上げるはずだ。ふーんからわーいへ、食事用のパンだったものが急に菓子パンに近くなる。菓子パンに近くはなるが、食事用のパンとしてギリギリのところで踏みとどまっているのがぶどうパンなのだ。ここでぶどうパンの永遠のテーマ、ぶどうパンのレーズンの数はあれでいいのかという問題が提起されてくることになる。僕個人の意見を言わせてもらえば、現状よりもう少し増やしてもらいたい。あんまりレーズンだらけになるのも困るが、もうちょっとあって叱るべきではないのか。だいたいぶどうパンのレーズンの総量はこれでいいと一体誰が決めたのか。僕は聞いてないぞ。何の相談も受けてないぞ。レーズンをもう少しは全国民の声のような気がする。今ここに声優ストアで買ってきたぶどうパンがある。1枚を取り出して上から眺めてみると、1、2、3、4、全部で11個のレーズンが見える。だがこの11個は丸ごとが11個ではない。ほとんどのレーズンが切断された状態になっていて、半分もの、3分の1もの、ほんのかけらものなど無傷ものは一つもない。それら一つずつを合わせて一個単位に換算していくと、なんと全部で4個しかないのだ。たった4個。一部地域など5センチ四方が無レーズン地帯なのだ。ぶどうパンでありながら無ぶどう、ぶどうパンとしての一口を味わわなければならないことになる。僕は悲しみに暮れながらその一枚を手に取った。手に取って口に運ぼうとして何気なくひっくり返して裏を見ると、その裏にはレーズンがびっしり、しかもほとんど無傷ものが折り重なるようにしてびっしり、1、2、3、4、全部で18個がびっしり。この時の歓喜、この時の狂気をどう表現したらいいのか。ここにおいて我々はぶどうパンの永遠のテーマ、ぶどうパンの中のレーズンの偏在問題について検討しなければならなくなったことに気づくことになる。我々はぶどうパンを食べるとき、いつも一口分のぶどうパンのレーズンの総量の平均化を考えている。ぶどうパンの全域をまず眺め、密集地帯、過疎地帯の選別を行い、境界の線引きをし、その線に沿って食いちぎったり、あるいは手でちぎったりして食べている。メーカー側がレーズンの過疎密集問題についてまるで考慮していないから、消費者はこういう苦労を強いられるのだ。そこで僕は考えた。レーズンを5番の目の中の石のように整然と並べるというのはどうか。もちろんこういう製品はまだないので自分で製作するほかはない。食パンとレーズンを買ってきた。1枚の食パンの片側に縦1列に5粒、それを4列、合計20粒を1個ずつぎゅっと押し付けて埋め込んでいった。田植えのようなものですね。
これだけたくさんあれば裏側には田植えをする必要はない。世界初の整列ブドウパンが出来上がったのだ。もちろん20粒以上、30粒、40粒、全域敷き詰めでもいいわけだが、レーズンは多ければ多いほどいいというわけではない。この辺、豆もちの豆に似ている。とにもかくにも試作第1号。もはや過疎も密集もなく、整然と区画整理されていて、線引き問題からも解放されたわけだ。これをいざ食べてみると、ブドウパンをかじって食べているというより、ブドウパンを粛々と食べているという感じになり、今一つブドウパンを食べる面白みに欠けるなぁという気がしないでもなかった。過疎地帯とか密集地帯が懐かしいなぁという気がしないでもなかった。生前ものも偏在ものも口の中に入れてしまえば味そのものは同じだ。それにしてもレーズンとパンはどうしてこう相性がいいのだろう。レーズンはそれほど甘いわけではないのに味に一種の激しさがある。レーズンだけ食べるとそのことがよくわかる。なんだか虫歯に染み込みそうなねっちりとした甘さ。このしつこさを無味のパンがしっかりと受け止めてくれる。ここのところへ参加するのはしつこさのあるバターよりさっぱりしたマーガリンの方がいい。ちょっとトーストしてちょっと乾いたブドウパンも一味変わって美味しくなる。